佐藤さん、はい、宮田会長中に入りすぎるなという指示を送ったようですが、この距離感はどうですか今。今中に入ってないですよ、はいはい、いい距離感だと思います。古賀選手の距離感ですね、古賀がガードを下げて打っていきます。顔面のパンチ、右アッパー、相手もパンチフックを振りますがバックステップで下がります。やりボール右アッパー、古賀のパンチロープを下げた、古賀の左ボディ一瞬魔王に膝から崩れ落ちました。ノンゴノーイ、古賀はこれで11連勝となるのか。レフリーが試合を止めました。立ち上がれなかったノンゴノーイ、ポストナイト古賀拓也11連勝、第2ラウンドノックアウト勝利。